それでは代表の定会長を伺います。はじめに山口代表に質問をございます。はい、私から冒頭第1点申し上げます。核兵器禁止条約の第2回締約国会議が11月27日ニューヨークの国連本部で開幕をしております。第1回は昨年ウィーンで開かれ、核なき世界の実現への行動を呼びかけるウィーン宣言と行動計画を採択しております。核をめぐって世界の状況が厳しさを増す今こそ、今回の締約国会議において将来の核廃絶に向けた具体的な行動と対策について議論を進めてもらいたいと期待をいたします。そして最終的には核廃絶の実現に向けた政治宣言の採択がなされることを望みます。我が党からは谷合正明参議院議員、党の核廃絶推進委員長を派遣をしました。オブザーバーとして参加をしております。また同会議に伴い行われる国会議員会議にも出席し講演を行う予定です。今年5月に日本で開催された先進7カ国首脳会議、いわゆる G7 広島サミットでは各国首脳が原爆資料館などを回り、広島での被爆の実相を体験するなど歴史的に大きな一歩を踏み出しております。また来月上旬には長崎で賢人会議も、国際賢人会議も開催される予定であります。被爆の悲惨さを身をもって経験したことのある我が国が一刻も早く条約、この核兵器禁止条約を締結推進できるよう全力を尽くしてまいりたいと思いますし、また政府にあっては核保有国と非保有国の橋渡しをし核軍縮を進めていくと、こうした積極的な役割を果たしていただきたいと望みます。私からは以上であります。それではご質問のある方すみません、毎日新聞竹内と申します。はい、防衛費についてお伺いします。はい、昨日の参議院の予算委員会で岸田首相が、今年度から5年間の防衛費43兆円とする、計画を維持して、増額する考えはないと説明しました。防衛装備品の調達費用が円安で膨らんでいる事情があると思いますけれども、想定していた装備品をその確保するために、増額するという選択肢もある中で、そのこういう岸田首相の考えというのはどのようにお考えでしょうか。それは総理の国会でのご発言ですから、その通り受け止めたいと思います。この防衛費の見積もりについてはやはり円で提示をしているわけでありますから、ドルのレートというのはその都度変化をしていくものでありますから、あくまで参考にはなります。またその都度その都度の外国から買わなければならないもの、あるいはその原材料と影響を受ける面はもちろんあると思いますけれども、この政府の中期的な見積もりを総理がそのような方針を示したわけですから、政府としてその実現に努めてもらいたいと思います。NHK の佐々木です。はい、再来年開催される大阪・関西万博についてお伺いいたします。建設費の高騰で、昨日の予算委員会でも会場建設費が増額されているのに加えて、さらにパビリオンの建設費や警備費などで国費負担が800億円余り生じることが明らかとなりました。倍増しているというところも含めて、必要性、木造リングの必要性とかそういったところも指摘されましたけれども、こういうふうにどんどん上がって膨らんでいるということについて代表どのように今お感じになっていらっしゃるか、またこう必要性だったりというところを一つ一つどのように考えて受け止めていらっしゃるかお聞かせください。建設のコスト、さまざまな要因があると思います。原材料もあれば人件費の問題もあるかもしれません。そうした変化があり得ることは前提としながらも、この当初の見積もりがその都度膨らんでいくと、一体どこまで膨らむのかという、その負担が最終的には国民
に回ってくるとすれば、やはり国民としては政府の見積もりがきちんとしたものになるように、見通しが明確なものになるようにということを求めるのは当然だと思います。小出しに膨らんでいくような印象を持たれないように、しっかりと見積もった上で、その政府の提示する金額の見積もりが本当に妥当なものかどうか、ここをきちんと説明する努力が必要だと思います。この大会は日本が国際社会に約束して誘致したものでありますから、やはり政府が責任を持ってやり遂げなければなりません。その点での費用の負担も納得がいくように、ご理解いただけるように、政府として明確な説明とを尽くしてもらいたいと、こう望んでおります。文化放送の伊藤と申します。よろしくお願いいたします。はいはい、自民党5派閥のパーティー券の過少申告の問題について、改めてどのように受け止められているのか、お考えをお聞かせください。ごめんなさい、もう一度質問お願いします。すいません、自民党のパーティー券、自民党のパーティー券の5派閥の過少申告問題について、改めて、お考え受け止めお願いいたします。自民党がどのように政治資金あるいはパーティー収入を処理していたか、これは自民党自身が説明責任を尽くすべきものだと思います。総理も国会の中で、この各派閥ごとにその収入を管理する中で、法の趣旨にそぐわないところがあれば修正をする、そしてそれぞれの派閥できちんと説明を尽くすべきであると、こういう趣旨のことをご発言でありますし、茂木幹事長もそれぞれ訂正が必要であればそれを速やかに行うということをおっしゃられていると承知しております。きちんと疑念が残らないように、自民党として国民の信頼を保てるように、法の趣旨にのっとって対応していただきたいと望んでおります。その他ございますか。西日本新聞の坂本と申します。はい、話題変わりまして、旧統一教会の被害者救済に関する審議入りした、自民公明国民民主3党の案と、立民維新の野党案の審議入りした件についてでございます。立民維新の案に関しては包括的な財産保全を位置づけておりまして、それについて憲法違反ではないかという指摘が特に与党側の方から出ている関係の一方ですね、被害者、霊感商法対策弁護士連絡会全国弁連からは憲法違反ではないというような指摘も一方で出ております。今後、審議が本格化していくにあたって、この、両案の歩み寄りの余地というのはあるんでしょうかというのと、審議にこれから期待する点をお伺いさせていただければと思います。はい、実質的に被害者の救済を図るべきだという立場で自民党と公明党で、案をまとめて、これを法案にして国会提出をしようとしたわけでありますが、一部野党とまたお話し合いをして合意の幅を広げたものと思っております。もう現に国会で議論が始まっておりますので、また他の野党とも合意の可能性をめぐって協議する状況もあると承知しておりますので、やはりここは被害があるとすればどうやってそれを救済していくかという見地で、歩み寄りの可能性があればぜひ協議を尽くしていただきたい、合意をの幅を広げていただきたいと、このように望んでおります。そういう期待の中で、ああすべきこうすべきという具体的な論点について私の方から今触れることは控えたいと思いますけれども、その対局の目的、法律を国会に出した姿勢というものを評価しながらですね、できるだけ幅広い合意を作り上げる、そういう努力を期待したいと思います。
すみません、毎日新聞竹内です。ガソリン税の一部を補助するトリガー条項の凍結解除についてお伺いします。はい、近く自民、公明、国民で協議始まると思いますけれども、その調整状況を教えてください。でまた改めてトリガー条項の凍結解除についての代表の考えを教えてください。トリガー条項を適用すべしと兼ねて国民民主党の皆さんのご主張でありますので、昨年から協議の場を設けて議論した経緯がありました。その議論したベースというものがありますので、またそれを踏まえながら今回もですね、今度は政調会長レベルで協議をしようということで、これが始まろうとしているところでありますので、ぜひこの点でも協議議論を深めて合意ができるかどうか、ここを努力してもらいたいと期待をしております。これはあくまで協議を望んでお互いの考えをね、深めていくというその入り口のところですから、そこは結論を先取りするようなことは控えたいと、このように思っています。何度もすいません、はい、文化放送の伊藤と申します、はいはい、もう何度もおっしゃったかもしれないんですが、改めて訪中された成果について聞かせていただけますでしょうか。何訪中、代表が訪 中、はい、訪中された成果について改めてお願いいたします。はい、22、23、1泊2日で訪中をしてまいりました。ここはこのコロナの影響で両国のハイレベルの対話が途絶えがちであったところ、先般 APEC の機会に日中首脳会談が開かれました。ここで首脳同士で戦略的互恵関係、これを包括的に推進すると、この戦略的互恵関係は共同声明にもかつて盛られた内容でありますが、歴代政権の下で確認されてきたところであります。このコロナの状況下、そういう言いぶりがあまりなされなくなって、建設的で安定的な二国間関係を築こうという発言になりましたけれども、今回改めて戦略的互恵関係の包括的な推進、並びに新しい時代に応じたこの建設的で安定的な日中関係を作ろうと、そういう原則的な方針が確認されました。その上で幅広い対話交流の推進を両首脳で一致をさせたわけであります。その直後の政党間交流として中国側にお招きをいただいたということで訪中をしたわけであります。公明党としては本年が日中平和友好条約締結45周年という節目にあたる、この平和友好条約の基本方針原則、これを中国側と再確認をして今日に生かすべきであるということが大きな目的であります。その点での認識の共有感はできたと思っております。中身としてはこのお互いに脅威にならない、また派遣を求めない、そして紛争と課題があれば対話によって解決をしていくと、こういう基本的な方針に基づいてこれからも日中関係を司っていくことが重要だということを確認をしました。対話をした要人は常務委員、蔡奇常務委員という方と王毅中央政治局委員、かねての外務大臣でいらっしゃいます。共産党と政府の重要な立場にある方と対話ができたということは多としたいと思っております。その上で内容的にはその原則の確認のみならず、今日中間にで生じているさまざまな課題、これは協力していこうという方向の課題と、また懸案として乗り越えなければならないという課題があります。それらについてかなり具体的なやり取りをさせていただきました。こうしたことが中国の首脳にも共有されて、日中間での協力の具体的な進展、そしてまた懸案の早期の解決、こうした
結果に結びついていくことを期待したいと思います。最後にこの対話が流れとしてこれから続いていく、先方からは与党交流協議会の対話の枠組みを復活させたいという要望もありましたし、また超党派による対話、日中友好議員連盟などの対話の枠組みを生かしたいと、こういうお話もありました。公明党としては与党の立場で総理にこの与党交流協議会の復活、これを事項で調整を図っていこうと、こういう報告と方向性を確認をいたしましたし、また二階日中議連会長にもそうした超党派の対話の枠組みが望まれているということもご報告いたしました。ぜひその点で途切らせないで対話が進む、そして協力と懸案の課題が前へ進む、こういう方向でこれからも力を尽くしてまいりたいと思います。どうかございますか、よろしいでしょうか。以上で代表会見を終了いたします。はい。